は肝心のおるところがなんかなくなってしまいましたので、もう一回 この1から出直します。ちょっとじゃあ次は全体像を映しますので、ちょっと待ってください。紐をこう作るやり方は第1番目を見てください。それでこれで調節するんですね。こう調節できるようになってますから、この縦糸の針ですね、これを調節はこれでやってください。団子みたいになってますから綺麗に折れないので、ちょっと隙間から左側のここを緩めて、それでこれね、これを外してこう前に持ってきますよね。いいとこまで。そしてこのまあほどほどの画用紙ぐらいの厚さのものでいいんですけど、何センチかな、まあ、適当っちゃ適当だけど3センチ幅ぐらいありますね。そういうものを切って、このちょっと長いかもしれない、この折り幅に合わせて2つぐらい用意してください。そしてこのぐらいやるともうだいぶなだらかになってくるから大丈夫かなと思うんですけど、そしてまずこう縦糸を上げますよね。これはこうするとまっすぐになりますね。こうすると反対側に開いて、こうするとまっすぐ、こうするとどっちかに傾けると、ここに印がついてるからこれ印で分かりますよね。これがまっすぐ開く、で開いたら1つ入れますね、入れますね、入れたらまっすぐしてこれをキューッと持っていきます。そしたら反対側に綾が交差するともうこれも出ないですからね。こっち側にすると交差してないからスススス動きますよね。ですから綾を交差させますね。そしてこう後ろまで下げたら次を入れます。これ織物全部同じですけどね、この一番こっちの辺から入れた方がすごく縦糸の開きが出てるから入りやすいですからね。入れますね。そしたらまっすぐにしてまた入れますね。この段階ではきつく入れても大丈夫ですけど、あ、もうちょっとこっちに、これ左側に寄りすぎましたね。でここから折るのはちょっと難しいので、また緩めてやって巻き取っておきますね。やります。昨日ね横糸で、ね、折ったんだけど、これもやっぱりやりな説明し直そうと思って、ここ紙を入れるのをねやらなかったから、もう一回やり直そうと思って横糸全部取ったんです。でこうあやになってますね。ですからこれ動かないですね。こっち側にすると動きますね。ねえ、これってすごい知恵ですよね。で折りますね。これね引き揃いの糸ってね綺麗になかなか折れないけど、まあ、一番こっちの辺でこう開口が多いところから 縦糸がね開いてるところから入れると入れやすいですから、まず入れますよね。平らにして、でこの糸は余裕を持たせてください。まっすぐするとこの横糸はこの中にこうこう交互に入っていくので、このまっすぐ分じゃなくて余分にこう取られるわけですよ、横糸はね。するとまっすぐにすると少ないから糸の長さが、この幅がどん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 短くなるから、ちょっと余裕を持たせてこの交互に入っていく分の見といてください。それでまっすぐ折りますね。まっすぐ折ってここまで来たら開きます。そしてこの余分の糸ですね、これはこの中に入れといてください。でここもこの端
がねこう出やすいから、ここはちょっと気をつけてやって、だけど引きすぎるとこっちどんどん入ってくるから、まあ、ちょうどいい加減でね、だけど余るとこもちょっと一回高いときましょうね。これね、高いとで強い、これは後で切りますから。引き揃えの人ってね、なかなか綺麗に折れないからあんまり進められないんですけど、でも余った糸ね、いろんな糸入れると綺麗ですからね、まあ、頑張ってください。ここちょっと持ってるといいね、この端っこをね、この端っこを持って こっちがこう来ないように、この前の糸がこう引きつられないように、端ここの横糸のここの部分を持ってるといいですね。でこうちょっと余裕持たせますね、さっきみたいに。それからとにかくあの横を一番端のとこをこう引かないようにしてくださいね。どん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 幅が違ってくるから、なるだけ幅を均一に、だけど緩ませてもいけないし、まあちょっと難しいっちゃ難しいけど、もしあの縦糸の針が均一じゃなかったと、例えばここちょっと緩いかな、ここ緩いですよね。そういう時はあのこれはさっきも言ったように、あの折り前のとこで融通効くんですよ。あの紐でこっち行ったりこっち行ったりで、ね、縦糸が行くし、これだいぶ長く成形してますから、縦糸がこっちへ来る、あの余裕があるからこっち来たりするんですよ、こう押してやるとね。なんで緩いところ、うん、よく見て、あここちょっときついかな、そういうところはこうちょっと手のひらね、手のひらでギュッと押してみてください。あちょっとここ緩くなりすぎた、緩くなりすぎた、そしたらこうねやって、均一にします。そしたらちょっとここきつい、でそういう時はこうギュッとね、あんまりやるとまた違ってくるからね。まあこんな感じでやるんですよ。平均になりますから、縦糸の針がね、ちょっとそうやってみてください。それで今折り方はやりましたね。それで次はこのふさで仕上げ、折った時もこれでずっと折れますよね、糸切れてもあの足せばいいので。であとは仕上げ、もう折り上がったら仕上げをしますね。もうなるだけ長く切って、このまま置いとくとこう横糸が出てきますよね。ですからここをなんとか横糸が出てこないようにここで止めなきゃいけないですよね。まあ止める方法っていろいろあるんですけど、縫ってもいいかもしれないし、まあ一番綺麗なのはフサをこう出しといて、フサを止めるやり方もいろいろあるので何個かご紹介しますね。それでフサも作った、フサも綺麗に仕上げをしたら、この布が着物とか、まあ、糊がついてる時は糊を落とすためにも仕上げ湯のし屋さんに普通は出したりして、湯のしっていうのをして、湯のし屋さんだとこう綺麗に洗った後に新縛りするかどうかちょっと知らないけど、今はしないんでしょうね、そんなことね。あの蒸気を当てたりするんじゃないんですかね。蒸気を当ててこう縦と横をなじませてやってね、布をふんわり仕上げるんですよ。それはまあ着物だけど、こういうあのストールとか織物もちょっとそういうことしてやると見栄えが随分違うと思うんです、仕上げが。だから織り上がった後そのままにしとかない方がいいと思うんです。これはまだ織り上がったまんまなんですけど、これも こんな感じだけど仕上げするとふわんとなっていいんですよね。ですからこれは糊つけてやったし、糊も落とさなきゃいけないです。これはあの真綿を紡いで折ったんですけどね、縦横を真綿紡いでやってみました。今度ねお蚕さんの眉があるんでちょっと持ってきてみましょうか。紡ぐのをやろうと思うんですよ。はい、こういうのね、お蚕さんの眉ね。でこれを真綿にして、糸私もね一旦分は糸を紡いでるんですけど、つばつけてあのキュッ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 出してやるんですけど、これを真綿にしてずり出しってこうずるずる出すやり方もあるんですけど、そういうのもやろうと思いますけど、まあとりあえずこれはこれとして仕上げをしておしまいにします。
で次はこの次何を折るかちょっと考えてるんですけど、これ40センチ幅あるから着物も折れなくないと思うんです。着物を折るにはやっぱり成形台が必要だけど、12メートル全部折るんじゃなくて、私が考えてるのは例えば袖は袖の長さで成形して折ったりとかすればどうかなと、できるかどうか分かんない、ちょっとまだ考え中。それはね、まあ帯は折れると思うんですよ。帯ってどんなかな、 3,4 メートルあれば足りるのかな、そんぐらいはねできると思う。そういうもでも成形台を作らなきゃダメだから、成形台も作りましょうね。それを作るとして、それはそれで、それかあと簡単なね縦にかすりをちょこっとね入れて折ってもいいかなと。そしてその時はかすりをこうちょっとくくるかなんかして、くくらないで簡単なやり方でもいいかな。まあとりあえずそれで染めて、ちょっと簡単なテーブルセンターとか間仕切りぐらい折ってもいいかなとか、なんか考えてるけど、それはまだこれから考えていきます。皆さんもリクエストがあったらコメントください。そしたらそれに沿ってやってもいいと思います。とりあえず今回はこれで終わりにします。はい、ご視聴ありがとうございました。折らないときは縦糸にきつくはずっとこうきつく張りっぱなしにしてると縦糸に負担がかかりますからね、ちょっと緩めてから置いといてください。